高級学生伝統のワンシードリルをお楽しみください。それでは栄養をします。ご流体は終了です。第3コース終了を繰り返します。各列の動きにご注目ください。
事なベルト大会が完成しました。ここからはアーカッションのリズムとドリル隊の息が絶えずにご注目ください。ドリル隊はこれよりサークル大会へと移行します。続いて36丁のドルがリズムを入れます。次に遅れつつ演技をお見せします。遅れつつとは練習中に足の空間の難しい軸を防戦中に立てて後ろの構えを取り組む非常に難易度の高い演技です。ここで日本人航空祭の開催をしまし祝砲を捧げます。大きな射撃音が鳴りますのでご注意ください。
エレ隊は3号を選択して中央に集合し、複雑なコースに対して元の隊形を投稿します。ドリル隊は全ての連軍を指揮し、栄養への道に戻ってまいりました。それでは、4突指名、富崎秀樹一等コースに対して栄養を行います。1名、自衛隊にレポートになっています。栄養領だ。ご行動願います。以上、